まあおしゃべりだから仕方ないんだけど、ほんと毎回前置きが長くなっちゃってるなって思って。でも前置きが長くなるってことはおばさんの始まりですからね、皆さん覚えておいてください。ということで、自分自身がおばさんになってるかをチェックするポイントをね、お話しさせていただきましたってないわ。こうやって本題に移るのに時間がかかるんですよね、おばさんは。まあ私はですけど。それではね、前回に続きましてお話をしていきたいと思います。なんでどっかの司会者みたいな喋り方になってんだよ。はい、じゃあね、じゃなくて、前回はアルバカーキという若干治安の悪いところにね、滞在したというお話をいたしましたので、その続きになります。で、アルバカーキからね、今度はタオスに向けて車を走らせるんだけど、そのアルバカーキとタオスの間にサンタフェって町がございまして、ちょっとサンタフェにも行きたいなって思ってたんで、どっちにもアクセスしやすいところにエアビーで結果的に9日泊10日延長込みで滞在いたしました。結構長くいたね。しかも同じ場所です。で、またそこの環境がよくってとっても過ごしやすかったんだけど、そのキッチンがついてなかったもんだからちょっと食生活に工夫がいりましたね。でもありがたいことにね、コーヒーメーカーと電子レンジと冷蔵庫はついてましたからね、文句は言ってられないんですけども、でもやっぱりたまには焼きたてとか炒めたて食べたいなって思っちゃうんですよね。本当人間とは欲張りなもんです。いやでも今回の旅、電子レンジ料理ばっかりだったんですよ。だからもうマイクロウェーブの味にね飽きちゃってさ。もう本当火のありがたさを感じましたよ。とそんな感じで滞在していくわけですけれども、その間にね、タオスの方にも行きました。いやもういよいよタオスに行くのかって思った時はやっぱり不安でいっぱいでしたね。だって私仕事も辞めてここまで来たんだよ。自分の魂なんて信じちゃってさ。だけどこんな偏僻なとこ来ちゃったらもう引き下がれないじゃん。だから仕方なく不安の中でもし何もなかったらどうしようって思ったけど行ってみることにしたんだ。そんな感じですよ。いや今だからこうやって吹き替えの真似とかして楽しんで話してるけどさ、もうあん時は重圧ひどかったね。もう超グラビリー、あんな不安になるの久しぶりだったわ。タオスに行くまでもね、魂にいろいろ励まされたんだけどさ、大丈夫、自分を信じなさいとか、みんないるから心配しないでとか言うんですよ。そうだ、私はこの声を聞いてこれを信じてここまでやってきたんだもんって思って、その世界遺産でもあるタオスプエブロに入っていくわけですよ、意を決して。でそのタオスプエブロ内は本当に景色が素晴らしくてね、もうさすが世界遺産っていう感じでした。であとネイティブアメリカンが今でもね居住しておりますアドビ作りのお家っていうのがねとっても可愛かったんで、私もそれ見てだんだんテンション上がってきたんだけど、でもやっぱりね笑顔の裏にすごい複雑な気分がいっぱい押し寄せてきてさ。ていうかもうここで結論言っちゃいますけど、タオスまで来たけど何もなかったんですよ。ただそこを観光して終わった感じでしたね。はい。いやマジで。でもうなんだかんだタオスプエブロ内に1時間ぐらいいたんですよ、暑い中。いやもう結局何もなかったし、もう帰っていいっすかって魂に聞いたらさ、いいえまだダメみたいな感じに言ってくるんですよ。だからもう仕方なく影のあるベンチのとこでまた1時間ぐらい待ったんだけど、いやもう待ってるけど何もないしどうすんだよって魂に聞いたら、まだいなさいって言ってくるんですよ、あいつ。いやまた待つんかいと思って、しかもそこトイレがなくって水を飲むのめっちゃ我慢してたわけ。だからもうだんだんしなびてきてね、いろんなとこほんと待つのしんどかったわ。で結局どれぐらい待ったかな、トータルで約3時間ほどおトイレを我慢してタオスプエブロ内にとどまった私でしたが、結局ことは起きませんでした。しかしそれについて魂さんが異論があると申し上げているので、早速私は独占取材をいたしました。実際はね、車の中でわーわー泣きながらね、いろいろ訴えかけてましたよ。いや魂信じて仕事も辞めて親まで説得してきたのに何にもなかったって、はっきり言って痛恨の一撃ってやつ。一体どういうことって魂に聞いたんだわ。そしたらあなたの行動は示されました。
あなたは魂を信じてそこまで行ったのです。タオスはあなたにとって神社のようなものです。参道をくぐり抜け、新しい地点にやってきました。あなたは自由です。いやもうマジでふざけんじゃねえよ。いやボビー出てきたわ。あの人どこ行ったんだろうね。まあそんなわけで魂にあなたはもう自由だって言われたわけですよ。なんか一生懸命はしご登ってきたのに急にはしご外されたみたいな感じになってるでしょ。だからもうこれから旅どうしたらいいんだろうみたいな感じでしばらく悩んでましたね。まあそんなことで悩んでる時も一応私の魂以外のネイティブアメリカンの声の主の方ですけど、っていうかね、私この方についてあんまりお話ししてないね。じゃあまあちょうどいいタイミングなんで、ちょっと補足を入れたいと思います。でこのネイティブアメリカンの声の主は最初私魂だと思ったんですよ。でも実在してるって言ってきてね、じゃあこの聞こえてくる声は一体何なのって言ったら、テレパシーだよって言ってきました。マジかよ。でよくわかんないんだけど、その人の魂と私の魂は隣接してるみたいで、そのお互いの魂の声もそれぞれに下ろすことができるって言うんですよ。もうとんだびっくり話だよ。なんだよこの話。でその人に過去ね、あなたは一体誰ですかって聞いた時に神って言ってきたから、まあもうその時神様だって思ってたからさ、ちょうど日本語でさカムイって言葉もあるし、じゃあもうこの人カムって呼ぼうこれからって思ってたの。だからそのネイティブアメリカンの声の主イコールカムだと思って、聞いてください。はい。でそのカムにもさ、あんた私のこと呼んどいてこれは一体どういうつもりなのって聞いてみたんですよ。まあそしたらアメリカに興味のない私をタオスに向かわせるためだったと言ってきました。いやだったらなんでこんな回りくどいことしてんだよって言ったらさ、そうでもしないと私は動かないって言われちゃいましてね。まあ確かにね、いや確かに本当私慎重なタイプで、いろんな条件が揃ってかつ自分が行きたいって思わなかったら絶対に行かないタイプです。しかもアメリカってどんどん物価が高くなってて、もう貯金いくらか心配してる私が行くわけがないんですよ、そんなとこ。だからもう全く私らしくない行動をしているわけで、私がタオスに行かないと同じ位置に立つことができないっていう風に言ってきたんですよ。もうよくわかんないでしょ、もう聞いてて。で何だったかなあ、そうスイッチ、そうタオスに行くってことはスイッチだって言ってた。またそのスイッチの話もいろいろあってね、もうまあとにかく私の目に見えなくても何も感じなくてもタオスという地点に私が行くことが大事だったみたいです。まあそれもね、今は感じることができないよと。とにかく自分の自由にして次のヒントが来るまで待ちなさいっていうふうに言われたんでね。だからちょっと待ちの姿勢ってやつですね。まあそのような感じで腑に落ちてない状況の中ですけど、その時滞在してた先のホストの方と、交流するきっかけをいただきまして、そのホストのご家族のお話だったりとかお家の話だったりとかいろいろ聞きまして、でなんでかスピリチュアルっぽい話になってきてさもしかしたら私の話共感してもらえるかもと思って思い切って話してみたんですよ、ちょろっとね。でそのタオスに行ったんだけど何も起こらなかったんですよねって話をしたらさ、そんなことを言ってはいけないわって言われたんですよ。初めての注意で、あなたみたいな人はスピリチュアルティーチャーが必要かもしれないわね。それならホピ族の村に行ってはどう？彼らはとってもスピリチュアルなのよってな感じで言ってきたんですよ。もう2度目ですね、これでホピを勧められたのは。あとその方が言ってたんだけど、ホピ族の村を掘ると日本につながるって言ってました。それについての信憑性は分かりませんけれども、確かにネイティブアメリカンはアジア系の顔してますから、関係がないとは言い切れないよね、やっぱり。とそんな感じで、意外にもホストの方とスピリチュアルネタで盛り上がったという話をね、させていただきました。で、そこから旅立ちの時に、ホストの方にね、あなたのスピリチュアルジャーニーがうまくいくように願ってるわ。お水もちゃんととって、体に気をつけるのよ。そして運転も気をつけていきなさいって優しく声をかけてくださいました。いやもう涙でいっぱいでしたよ。もう母のように優しい方に出会ってね、ほんと良かったなと思います。
で、そんな彼女の言ったスピリチュアルジャーニーって言葉をね、私、あやからせて使わせていただいております。英語はできない私はね、そんなような言葉があるって知りませんでしたからね。まあ、つまり、人生スピリチュアルジャーニーになっちゃったってことなわけです。いや、まさかこんな人生になるとは思ってなかったね。まあ、多分ね、2年後ぐらいにまた同じこと言ってるような気がするわ。こんな人生になるとは思わなかったよって。